Welcome to my channel, Maxi Global の Fumi です。Maxi Global のチャンネルでは、週刊でオーストラリア現地のリアルな情報、オーストラリア英語について、そして留学関連の情報をお届けさせていただいています。今日5月14日金曜日、ゴールドコースト市内はとってもいいお天気に恵まれています。先々週お届けした観光しながらニュースとイングリッシュという動画がとっても人気でしたので、本当にどうもありがとうございます。今日はその第2弾ブロードビーチの方に運転をしながら現地ニュースとイングリッシュお伝えしたいと思います。それでは Let's get started!国内は秋から冬に向かっています。日中は25度前後で青空が広がる日が多いです。スポーツ好きのオーストラリアですから、ラグビー観戦が盛んな時期です。継続的に国境が閉鎖していますので、通常でしたら海外からのワーキングホリデーの方々が一番の働き手のファームですが、現在のところ働き手不足とのニュースもよく目にします。今週のオーストラリア報道のメインは、オーストラリアの年度末というのは6月末ですので、オーストラリア政府から来年度の予算発表等がありました。スコット・モリソン氏の会見では、世界的なパンデミックが与えた経済への打撃は世界金融危機の60倍の打撃だ。しかしオーストラリアは継続的にウイルスを国に入れない、コミュニティに広げないことをモットーに動いていくという発言がありました。現在世界的にも大注目を浴びているインドのウイルス感染ですが、オーストラリア、インド間のフライトは完全にストップしています。インドに足止め状態になっているオーストラリア市民権、国籍を持っている人たちをレスキューするという予定で、チャーターフライトが5月15日から何本かにわたって飛ばされます。そしてインドからオーストラリアに帰ってくる人たちの受け入れ先というのは、オーストラリア最北端のノーザンテリトリーに設置されている隔離施設になっています。ノーザンテリトリーはシドニーやメルボルン、ブリスベンのような大都市からかなり離れているので、やはりこういった遠い地域の隔離施設にコロナウイルス感染しているかもしれないという確率の高い人たちを隔離するというので、オーストラリア政府は国民の感染のリスクを最低限で止めていくという方向で計画が進んでいます。そして最近よく聞く、オーストラリアのニュースでよく聞く英単語、Repatriation Flight。 この意味は本国送還フライトとなっています。 Repatriation というのは名詞で、意味は The return of someone to their own country、 誰かの母国に送還することとなっています。発音がちょっと難しいので気をつけて発音練習してみてください。そしてもう一つ、ニュースでよく耳にする英単語、Vulnerable Priority。 脆弱さを優先するという意味です。今回のレスキューに関しましては、この脆弱さを優先してのレスキューなので、そういった人たちが一番初めにオーストラリアに帰ってこれるという計画で進んでいます。ただとっても慎重なオーストラリア政府ですので、この
インドからオーストラリアの帰国便に搭乗する前にコロナの検査のテストが2回ネガティブの結果がないと搭乗を認めていません。そして一説によるとこのインドのリモートエリアもう本当に村で公共交通が発展していないような地域に住んでる方たちもいらっしゃるので、こういったリモートエリアに住んでる方たちが空港に着くまでにいかにこのウイルス感染をしないでチェックインができるかどうかという課題もあるようです。続いてオーストラリアの国境関連のニュースですが、未だにですね、オーストラリアボーダーとリメインクローズドインデフィネットリーというニュースのタイトルになっているので、まだしばらくは開く気配がないんですけれども、オーストラリアのメディアの間ではですね、今は現在ニュージーランドとオーストラリアは行き来ができるようになっているので、次に行き来ができるようになっているのは前のニュースでもお届けしましたが、シンガポール、韓国、台湾、ベトナムの国の名前が挙がっていますが、ただもう本当にですね、オーストラリア慎重にことを進めていっている国ですので、この今回インドから帰ってくる人たちがいかにオーストラリア国内にウイルスを広げないかというところが注目点になっているのではないかと思いますので、ここ 3,4 週間ですね、とても緊張感の高いオーストラリア国内です。最後にオーストラリア国内のニュースで、オーストラリアの年度末6月末ですので、オーストラリア政府から来年度の予算発表がされましたとお伝えしましたが、その予算発表の中でですね、来年度のバジェットにエイジドケアだとか、あと女性のセーフティーとか、あとチャイルドケア、あと小学校への投資がすごく多額で発表されていますが、その他ですね、オーストラリアに住んでいる方がご覧になっていらっしゃいましたら、タックスカットも発表されています。シングルの方で1,080ドル、カップルの方で2,160ドルとの発表がありましたので、タックスリターンをされます際に一度会計士さんとご確認してみてください。今日も最後までマキシグローバルの動画をご覧になってくださって本当にどうもありがとうございます。 Thank you so so much for watching my video. Please stay safe and I will see you guys in the next video. Bye for now.